ボクシングの中で知らない技術っていうのがそこにあるんだな。寝てる人って重たいじゃん、酔っ払った人とか、ああいう状態、あれで動くかもしれない。もうスーパースターになりたかったんですよね、うん、メンタルも上だったなと思うし、勝ちたくてしょうがなかった、一番のエネルギーなんじゃないかな。この間キックボクシングのスパーの下って言って、キックの話ですけど、キックボクサーの選手とボクシングルールで、あ、ボクシングルールだな、はい、スパーやって、うん、やっぱこう全然違った部分、うん、その近づいた時にガーッてこう力ずくで、というか力ずくじゃないですね、きっとすごい僕自体は力を感じてるんですけど、うん、相手からするとそんな力入れてないっていう、うん、やっぱこうボクシングの中で知らない技術っていうのがそこにあるんだなっていうのはすごい感じました。その力を抜くと重くなるんだよね。ああ、そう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 。だから相手はそれ楽だって言うんですよね。うん、そうだね。それが面白いなっていうのを思って。その力が入ってる状態ってさ、自分の腕を自分で持ってる状態じゃん。はい、抜けてる状態ってこう完全に重力に任せてる状態でしょ。はい、こういう状態を相手にこう与えるってことだよね。抜けは抜くほど相手重くなる。下に押すっていうわけじゃなくて、もうそのまま重力で体重かけちゃうみたいな、ね。そう、かけるって感じでもないんだよね。かけちゃうと乗っかっちゃうから。はい、普通に楽にしとくことで相手めちゃくちゃ重くなるんですよ。あ、そうなんですね。もう置くっていう感じなんですね、じゃあ。うん。なんだろう、置く。まあ置く。うん、そうね。またじゃあ表現が難しいですね。そうだね。乗せるだとね、ちょっと違うんだよね。あ、かける。寝てる人って重たいじゃん。酔っ払った人とか。ああいう状態、あれで動くかみたいな。ああ、なるほど。勝手に重くなるみたいな。確かにですね。そうそうそう。そういうのっていうのも総合のやってた時点でもうそういうの知ってたんですか。うん、そうだね。俺がね、もともと武術とか好きだったんだけど、はい、そのいろいろ研究して、俺がねやっぱ限界感じてたのよ。そのフィジカルがさ、めちゃくちゃ優れたタイプではないから、また半身なんつうんだろう。まあ俺よりすごい人なんていくらでもいるわけだよ。外国人なんかね、腐るほどいるし。で俺がさ、その上を目指そうと思った時にやっぱ限界を感じて、じゃあ何かこの彼らに勝てる何かが必要だと思ったときに、俺やっぱ武術、まあ、それこそね、ドラゴンボールで育って、ジャッキー・チェンで育ったから、まあ、それがね、なんかあるんじゃないかなってね、なんか確信はあったんだよね、だって、はるか昔からつながってるものだから、武術って。で、昔の人がそんな無駄なことするわけねえんだ、今はフィットネスとかさ、まあ、あえて汗疲れるために運動するけど、昔は生きるために必死だったわけじゃない。その中でなんかまやかしとかありようがないと思ってたから、なんかそこにヒントがあるんじゃないかなと思って、で武術をいろいろ研究していく中で沖縄憲法からでっていうね、本物に出会えて、で必死に練習して、そしたらまあ結果もついてきてっていう、まあ、その中であの UFC ではね、俺のメンタルが弱かった、こうフィジカル面というよりもメンタル面っていう、そうだね、メンタルもね、やっぱね、心技体だよね、そこも大事なんですね。めちゃくちゃ大事、分かるでしょ。いや、今のところ僕そのメンタルトレーニングとかせずに、うんうん、やってるんで、まあ本当にふんわりした感じでこうやってるというか、そこに対してこう不安を感じてない状態にできちゃってるんで、うん、今負けたのってどのぐらい、何回も。負けたのは、その出だしの頃に結構負け越してるぐらい、うんうん、負けたんで、今5敗してるんですけど、うん、その時は楽しむ心っていうのは全くなくて、うん、もう相手のことをもう本当に殺してやるんだぐらいに考えてて、もう気負って気負って力んでっていう感じだったんで、うんうん、でそれがまあ本当に人の言葉でガラッと変わって、こう人の言葉っていうと、僕がその当時はもう何ですかね、やっぱこうもうスーパースターになりたかったんですね、うん、もうやっぱ無敗で立ち上がっていってとか、そういう感じでもうちょっとこう、なんでしょう、自分強くありたいっていう願望が多分強すぎたんでしょうね。その中でこう負け越したタイミングでこうある人から言われたのが、まあ、お前はスーパースターじゃないんだから、こう最終的に目標に達成したらそれでいいじゃないかっつって、で何敗してたって世界チャンピオンになったら世界チャンピオンだろうっつって。いう話をしてもらえて、ああそうだなって、すごいそれにこう共感して、でそこからなんか競技に対して本当に楽しめるようになったんですよ。試合ももう、まあ、練習でここまで頑張ったんだから、もう楽しんでやって、楽しんで負けたならしょうがないって本当に思えるようになって、
そこから結構そのメンタル面っていうのは安定した気がしますね。そこから負けなし。そこから、まあ一回負けちゃったんですけど、それぐらいですね。うん、その一回負けた時っていうのは何で負けたの？その一回負けた時、単純に相手が僕よりもすごい強くて。強かった。今一階級上の東洋チャンピオンで、うん、もう世界戦間近という選手なんですけど。うんうんうん、そかそか、じゃあそれからは本当にいい状態でいいパフォーマンス出してんだね。そうですね、その時ぐらいからやっぱりこうスパーリングとか、まあ、あの練習での成果がしっかりと試合に 出せるようになってきたなっていうのを思います、うんうん、そうかそうかそうか、まあこのままね、できればね、いけたらいいねでもやっぱこう、そういう部分もまたそう、なんでしょう、知り尽くしてる人というか、そういうメンタルトレーニングっていうのを教えてる人にやっぱり聞きに行くっていうのがすごい大事ですか？でもね、自分が今必要かどうかってことだと思うんだよ。今井上拓磨選手、今度試合するんでしょ、はい、めちゃくちゃ強いわけでしょ。強いです。どう？楽しみです。あじゃあもうそのまま行こう。あ、本当ですか。うん、やっぱね、その最初に5連敗とか、5連敗だ、5敗5敗した時の、はい、そのやっぱ絶対殺してやるとかさ、絶対やってやるぞみたいな、この結果にさ、あの意識がいくとさ、はい、結果って未来だからさ、結局コントロールできないわけだ。どんなに強くなっても、そのなんだ、ヘビー級のチャンピオンにボクシングで勝てるかって言ったら厳しいじゃない、はい、だからそのまあちょっと変な例えだけど、その結果ってさ、まあコントロールできないんだ。どんな頑張ってもさ、調子悪い時もあるしさ、めっちゃ相手が調子いい時もあるし、相手が強い時もあるしさ、コントロールできないから、そこにね、意識を向けちゃうとね、やっぱね、こう力んじゃうんだよね。あんまりこう良くない。だけど今その楽しむっていうのはまさに今ここを楽しんでる、未来じゃなくてさ、今楽しんでるから、そういう状態っていいパフォーマンス出せるんだね。そうそう、で今それを井上選手との試合が楽しみと思えるってことは、今ここに集中できてるってことだから、すごくいいパフォーマンス発揮できるよね。よくです。あとの結果はそれも強い弱いとかね、そういう話だから、もう別にしょうがないじゃん、はい、だからすごくいいんじゃない。じゃあ本当にその、まあ、そこに対して悩んだ時に、うん、その、まあ、筋肉とか間違いない、そういう感じいらないと思うよ。俺その UFC でもう負けて、本当に地獄の時じゃなかったので、コーチング受けて、今コーチングも自分もやるようになったんだけど、絶対やってないと思う。必要ないと思うんですよ、うん、じゃあ今のこう僕みたいな、そうだね、もう俺メンタル強いと思う。そうしてスーパーポジティブ人間だと思ってるから、だからもう全然そんなの関係ねえと思ったけど、今思えばやっぱ負けた時っていうのはやっぱ理由があったなって、そのメンタルの問題だったなと思うし、USC の時も間違いなくそうだったと思うし、それまでの自分の考えがそこでブレた時だったっていう感じなんですか？もうね、勝ちたくてしょうがなかった。ああ、そういうことですか。そう、 UFC とか2連敗するとね、クビになるっていう世界だし、まあやっぱ賭けてたよね、やっぱ世界の最高峰っていう舞台でさ、まあ、本当自分の人生の集大成みたいな気持ちもあったしさ、めちゃくちゃ努力した自信もあったし、だから結果を出したいわけだ、はい、結果を勝ちたいって思うと、負けたくないってなって、負けたくないから攻めれないってね、もうドツボにハマってさ、うん、縮こまっちゃって、はい、俺その UFC でさ、その2連敗最後したんだけど、ほとんど戦ってないの、ただやられただけみたいな感じ。守りに入ったんです。そう何もしてない。俺のパフォーマンス、俺が戦って相手が強かったからっていう感じじゃなくて、完全に俺が弱かった感じなんだよ。あ、もうね、地獄だったね、辛かったなるほど。こんなに死ぬほど努力したのに何もせずに負けるってね、苦しかったわ。そういう時にこう出会ったんですね。そうだね、もう藁にもすがる思いで、あとまずやってみるかって感じでやってみたら、もう人生変わったって感じ。そこからまあ俺、自分の土俵じゃ負けなしなのよ、はい、やっぱいい状態で戦えるから、いいパフォーマンス出して結果もついてきたって感じだよ、はい、やっぱ楽しいよね。そうそう、楽しい。やっぱ楽しむっていう、じゃあその心は大事ですか？一番のエネルギーなんじゃないかな、ね、なんかやってやるぞとか、怒りとかさ、憎しみとかよりも強いんじゃない、多分こうすごく、なんだろう、深いし広がりもあるし、続くもエネルギーだよね、この楽しいっていうのね。そう、本当好きこそものの上手なれじゃないですけど、なんかこう練習自体も僕そう思ってて、うん、やっぱこう
倒したい相手というか、まあ、勝ちたい相手がいて、それに対してこうやっぱり練習していって、なんかこうどんどん身についていって、それがやっぱこう楽しくて、うん、でそういう、まあ、環境自体もすごい今いいのもあるし、うんうん、あでまあ現状すごい楽しく、うん、こう競技やれてて、あ、まあ、本当そう、あ楽しみ今度楽しみじゃない、やっぱ楽しむっていうのは大事なんですね。そっちの方がなんか自分的にも成長を感じるなっていうのは、うんうんうん、あ間違いない、めっちゃ楽しみだ。1月の1月14日で、1月14日のどこで、後楽園ホールです。後楽園ホールで、もちろん普通にお客さん入れる、今のところまだ、その情報が来てないんで、ちょっと悩み中なのかもしれないですけど、うんうん、現状のままでいけば観客ありですね。どういう、何タイトルマッチ、以上東洋太平洋の僕今タイトル持ってて、はい、それの防衛戦、ね、防衛戦なんだね、はい、1月14日、はい、後楽園ホール、後楽園ホールぜひ井上拓磨選手と、はい、応援よろしくお願いします。応援戦を行いますんで、応援戦を行います。応援してください。ありがとうございます。超楽しみですね。ありがとうございます。応援してます。いや、本当ありがとうございます。ありがとうございます。すいません、宣伝していただいて。ありがとうございます。ありがとうございます。